皆さんこんにちは。まさです。今回は、船舶用丸窓を取り付け加工した時の様子になります。丸窓の内側にコーキングをして、外からビス止め加工です。隙間があるので、ウェザストリップを取り付けして、雨漏り対策をしました。内側につけるインナー用のベゼルをダイソーで探していると、ペット用食器を見つけたので切ってみました。L アングルをカットして、取り付け金具を加工します。
断熱材まで、ほぼ完成しましたが、耐久性に問題があると思い、ベゼルの材料を変更することにしました。福井市内も、大雪警報が発表されて、雪かきをしないと車を出し入れできない状態で、大変な日々が続いています。今回も、変更する材料は、ペット用の食器ですが、プラスチックからステンレス製にしました。
ペット用食器の滑り止めについていたゴムパッキンを内側につけることにしました。